オカバンゴデルタの衛星写真。オカバンゴデルタは、南部アフリカにあるボツワナの北部、カラハリ砂漠の中にある内陸であるデルタ。オカバンゴ湿地、オカバンゴオ沼ヌマサワジとも言う。面積は2万5000平方キロメートルに及び、世界最大の内陸デルタで、湿地帯としても、世界最大級である。オカバンゴデルタは、アンゴラを源流とするオカバンゴ川が、 カラハリ砂漠の平坦な土地に流れ込んで作られたデルタである。オカバンゴ川はこのデルタで蒸発し消滅するが、雨季の最盛期には南ノンガミ湖、サウ湖、マカディカリエン湖に水が流れ込む。このデルタはアフリカ大陸東部を南北に縦断する大地高帯の延長部にあり、地高の中に形成されている。地高のくぼみは砂質の堆積物で埋められている。地溝の南東を たまらかね断層、並行して、国入れ断層が、北西の入り口回廊の最終端を、グまれ断層と、同じく北東、南西方向に走っている。これらの断層は活断層である。オカバンゴデルタは、季節によって面積が変わる。最も小さくなるのは真夏である1月である。だが、この時期、8 0 0トル離れたアンゴラにあるオカバンゴ、川の源流域では、 雪とななっており膨大な量の降雨が川に流れ込んでいるこの水は4月にはデルタの入り口であるパンハンドル地帯にたどり着き5月から8月までの4ヶ月かけて洪水を起こし非常にゆっくりとデルタ全域に広がっていくデルタは非常に平坦なため2 5 0キロメートルのデルタに水が行き渡るのにそれだけの時間がかかるこの時期はボツワナで 最も乾燥した冬の季節であり、生物にとって貴重な水場を提供している。乾燥したカラハリ砂漠の中で、オカバンゴデルタは非常に広大なオアシスとなっており、様々な野生生物が生息している。アフリカゾウやサイ、カバやライオン、リーチュエ、ナイルワニといった大型の動物もこの地区にはまだ多数、生き残っている。鳥類も500種を超え、水生植物も繁茂して、 多彩な生態系を形成している。この地区には、バイエイ人やツワナ人などが住んでいるが、陶器の洪水により居住は難しく、農地開発などは進まなかった。そのことが、貴重な自然を残すことにつながった。ツワナ語で、水や雨を意味する、プラという言葉が、ボツワナの通過単位となっていることからもわかるように、ボツワナで最も貴重な資源は水である。 その水が手付け数で大量に存在する、この地域から灌漑用の水を引く計画が立てられたが、1991年に自然保護の観点から計画は中止された。ボツワナ政府はオカバンゴデルタの保護に熱心に取り組んでいる。それはボツワナがダイヤモンドの産地として経済力を蓄え、 自然保護に取り組む余裕があることもあるが、オカバンゴデルタ自体がボツワナの貴重な観光資源として世界中から観光客を呼び込んでいることも理由にある。ボツワナ政府はエコツーリズムを推進し、この地域の乱開発や大規模な観光開発は行わなかったが、生態系を乱さない範囲での観光開発はむしろ推奨した。そのため、オカバンゴデルタの 玄関口であるマウンには小さなホテルやバンガローンが立ち、欧米を中心に富裕層の観光客が多く訪れ、オカバンゴデルタの観光はダイヤモンドに次ぐボツワナ政府の収入源となっている。一方で上流にあるアンゴラとナミビアで平和が到来して、経済開発が進むにつれてデルタの水源であるオカバンゴ川の水をめぐる問題が浮上してきた。 上流での農地開発による水質汚染が懸念されている。また、ナミビア政府がカプリビ回廊のオカバンゴ側に建設を計画している水力発電所によってデルタに流れ込む堆積物がなくなりデルタの環境が悪化することも懸念されている。1996年オカバンゴデルタはラムサール条約に登録された。2014年の 第38回世界遺産委員会で世界遺産リストに加えられ、この登録をもって世界遺産の総数が1000件に達したことが発表された。ボツワナの世界遺産はソディロに次いで2件目であり、初の世界自然遺産登録となった。この世界遺産は世界遺産登録基準のうち以下の条件を満たし登録された。世界最大のオアシス。 国境を隔てた水泳を守れるか。ナショナルジオグラフィック日本版。2018年5月12日閲覧。ABC、ナショナルジオグラフィック、ワニとの遭遇ボツワナ、日本経済新聞長官2020年8月30日。角村博史、岡カゴデルタ、池谷和信編著、ボツワナを知るための52章22から23ページ。 年平均総量11立方キロメートルであるが、6から16立方キロメートルと年により大きく変動する。放水年と滑水年とでは3倍以上の差がある。また工場的湿地と冠水と日上がりを繰り返す、季節的湿地の2種類の湿地があり、さらにたまにしか冠水しない15万以上の中島が存在する。角村博、岡番後デルタ、池谷和信編長、 ボツワナを知るための52章22から24ページより、ワールドヘリテッジリストリーチャスセンサイツウィズ、インスクリプションオブオカバンゴデルタインボツワナ。ありがとうございます。